こんにちは、ナムです。パワープラプリやっていきます。今回は、イメキャラ覚醒ですね。やっていきたいと思います。ということで、今回は当然、このジャスミンのちーちゃんを解放していきたいと思います。ということで、早速行きましょう。で、なんとかね、50にも押してきたので、まあ、どこまで行くかはちょっと様子見しながらですが、なるだけ練習効果の方は行きたいなという感じはしております。ということで、行きましょう。早速、73% を失敗していく。まあ、34もうまくいき、この 12% もうまくいってほしい。まあ、ここは銅で通したいですね。まあ、ダダダッと、いつもの通り連打していくだけですが。あんまり、もう在庫ないな。在庫作んないとダメですね。そろそろ826も来るんで、まあ、ボックス整理も兼ねて、その辺もやれたらいいかなっていう風に思って、成功した。結構上がりましたね。6までいきましたね。ありがてえ。銅で6までいけばもう相当うまくいってますね。いや、練習効果50か。気になりますね。タックとかどんだけ強、おー、上がりましたね。ありがとう。2.7%。あ、そろそろ、こっちかな。おー、いいですね。上がってくれたわ。こっちも上がってほしいな。うまーいこと。うまーいこと。21%。21%。おわ、オッケー、上がりました。で、10% はきついんで、ここからは金を使っていきましょう。オッケー、2アップ。いいですね、27。ふぅ、ここからが辛いですね。ここからが確実に辛い感じですね。あー、まあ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 。金のきらめきもね、そんなに、もう無限大にあるわけじゃないんで。わー、ちょーっと。まあ確かに半分だけど確率は頼むわ。48% 3連チャンなんだが。そろそろ行ってもいいんじゃない？はい。マジでさ、おかしくね？これはおかしくないか？オッケー。2アップナイス。どうにかこっちは行きてえな。上がってー。いやー。上がってー、こっち上がってー。ダメだ、ダメだ、もう金のきらめきなくなりそう。あと5個。お願いします。ちょっと通せる気がしないな。通せてもなんか1で終わりそうな感じするわ。そもそも論。27%、3分の1ぐらい。マジでこれさ、確率上げてくんねえかな？失敗したら。ひらめきじゃなくて。わあ！やばい。これはやばい。これは。はあ、ということで終わりましたので、一回ちょっときらめきを少し増やして戻ってこようかなというふうに思います。少しお待ちください。はい、ということで、ちょっとだけ作って戻ってまいりました。なんとか練習効果は通したいですね。そろそろいいんじゃない？結構もう削ってるよ。うわぁ、つら。お願いしまーす。そろそろマジで、結構使っとるから。あ、1かぁ。まあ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 、とりあえず最低限はいけましたねっていう話と。あとこっちはプラチナでいいかな。結構もうプラチナもバシバシ使っていいと思うんで、こっちはあげましょうって話と。あとは精神ボーナスはまあ8でもいいんじゃないかなと思うけどな。まあちょっとだけ、突っ込んでみましょうか。あー、無理か。この金キラー3つぐらいは行きたいかなって感じ。おわー、1かー。あと2個頼む。行ってしまえ、行ってしまえ。おわー、行きましたー。よかったー。はい、ということで、まあ結構なかなか苦しんだんですが、なんとか終われましたって話と、あとは、まあ、どういうデッキでやろうかなって話を最後に少しして終われたらいいかなっていうふうに思ってます。で、まあ、今現状は、やはりこれに、ドモンとか、っていう形か、もしくは、まあ、総力上限のキャラクター、まあ、誰でもいいとは思うので、まあ、そういう形で組んでいくことになるのかなっていうふうに思ってます。まあ、どうでしょう。
まあ、友沢とかでも、ワルド友沢とかでもね、まあ、今回はいけるかもしんないなと思っていて、やっぱりその練習効果が重ねられたりとかっていうところと、まあ、ミートの上限も106組めるんで、そういうのもありかなっていうふうには思ってます。ただまあ、そうすると後イベの数がとんでもないことになるので、まあ、その、進むくんの招き猫効果でね、なんとかなるのかどうかっていうところだけが結構心配かなっていうのと、まあ、友沢入れると友沢入れたで、やっぱりそこの選手ランクのところがね、なかなかにね、高いんで、まあ、そういう弊害的なものは生まれてくるのかな、なんていうふうに思ってます。ただ、やっぱりその、ジャスミンのちーちゃんのこの、練習効果 50%、 これがまあどれくらいなんかいろんな練習にいい影響を与えてくれるかわかんないので、まあ、ちょっとまずは使ってみてってところと、まあ、練習効果 50% キャラがまあ出たっていうことは、まあそれこそ今後のね826のキャラとかはこれをね上回るような期待をまあ、してもいいのかななんてちょっとだけ思ったりするので、その辺も非常に楽しみですよね。あとはやっぱ、できれば女子イベキャラをもうちょっと足していった方がいいかななんていう風にも思ってますね。なんでしょうね。やっぱりその精霊の効果が非常に高い高校、まあ、そこのね、強化が相当強いので、まあ、可能な限り女子イベキャラで固めたいっていうのは、まあ、方針としてはあるかなっていうところですね。ただまあ、やっぱキリルは外せないし、まあ、そのイベント感想、千丸厳選のことを考えるんであれば、まあ、その進むも外しにくいしっていうところで、現状はまあ、この方にドモンが、まあ、一番いいのかななんていうふうには思ってます。まあ、どうでしょうね。やっぱり、見回すと総力上限のキャラが826で来ると結構やりやすいかなっていう風には思ってますね。まあ、ミート4総力2のキャラで、金徳2個とかだと、まあ、非常にやりやすいのかななんていう風に思ってます。もしくは、まあ、それこそ、アンコちゃんとかキリルを外して、まあ、シュバリエとか、まあ、宮田くんとか、あっち側の人たちを、こう、うまく使うような方を考えてもいいかもしれないですね。まあ、レンちゃんもしかりですけど、なんかこう、新しい方を探すっていうのも、まあ、今の期間にやっておくと、こう、826のキャラが入ってきた時に結構動きやすくはなると思うので、まあ、そういう考え方もありなのかなっていうふうに思ってます。で、まあ、本当にこう、いろんなキャラクターをいろんなデッキで触ることって非常に重要で、まあ、今日の朝方に無課金の P ランク選手を上げさせていただいたんですけど、やっぱりいろんなキャラを使っておくことで、まあ、結構前からシドレミ闘争で使ってましたけど、まあ、そのシドレミとか、あとは佐伯、まあ、そのあたりのキャラを、こう、うまく使っていくことも、普通に強いんだなってことが分かったりとか、やっぱりこう、まあ、一つのデッキに絞るのも、最終的にはそうなると思うんですけど、まあ、それまでは結構いろんなキャラクターをご紹介があったらね、僕もこう、いろんなキャラを触って、こう、知見を広めていけたらいいかな、なんていうふうに思ってます。で、まあ、ちーちゃんもなんとかフル覚醒にはできたので、ちょっとこれからね、サクセスして、まあ、明日の朝になるから、ちょっと今日の夜までに出せるかわかんないんですけど、まあ、明日の朝とかまでにはね、なんとか出していきたいなっていうふうに思っているので、そのあたりはご期待いただけたらいいかなというふうに思います。まあ、ちーちゃんすでに使われている方はね、ぜひ、このコメント欄にでもね、どんな感じだったかみたいなのを教えていただけたら嬉しいかなというふうに思います。今回の動画は以上となります。ぜひ皆様のチャンネル登録、高評価、コメントで応援いただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。